それでは作戦を説明する。地脈はこれより先地中深くへと続いている。ゾラ・マグダラウスは間もなく地脈を進み現れるだろう。ここより奥に進んでしまったらもう手出しができない。その前にこいつで食い止めよう。この激流層で奴を迎え撃ち、進路を変更して外界に逃がすんだ。そのためにマグダラオスの勢いを止めなくてはならない。奴の体力を減らし歩みを緩めてくれ。了解。そして今一つ、おそらく今回もネルギガンテがやってくるだろう。奴が場を乱した場合撃退は任せた。作戦の成否はお前たちにかかっている。頼りにしているぞ。偵察を頼む。奴が現れたら合図を。来たぞ。行くぞ。あるものはすべて使え。周囲を強さに観察しろ。想像力だ。体のみならず頭を使え。ハンターたちはマグダラ、もしくは天井の鍾乳石を落としてダメージを与える。天井の鍾乳石には火薬が仕込んである。スリンガーで撃って爆破してくれ。相棒、頑張ってください。ゾラマグダラオス、外郭に到着しました。排熱機関を破壊して体力を減らしてください。ここでどれだけ奴の体力を奪えるか、それが作戦の成否を分ける。排熱機関を発見しました。排熱機関を探せ。外郭が変容、マグマの流れが変わりました。
ージを与えてひるませろ。エネルギーの放出を防ぐんだ。排熱機関を探せ。外殻が変容、マグマの流れにまた変化が。よし、これより高速に取りかかる。背の上のハンターたちはそのまま待機。反発式高速弾の用意はいいか。いけるぜ、じいちゃん。備えよ、ベルギガンテだ。やはり来たか。ハンターたちに次ぐ奴の迎撃準備をしろ。ベルギガンテが現れました。外角前方行け。あるものは全て使えよ。ネルギガンテの撃退を続行。任せたぞ。行け。ひとまずの難はしのいだ。作戦を続行するぞ。マグダラオスが四足状態に体勢変更。再
再び進行を開始しました。気をつけて。よし、氷壁前で迎え撃つぞ。ハンターたちは耐熱機関を破壊し、引き続き奴の体力を減らせ。調査員に告ぐ。これより最終攻防に移行する。ハンターたちはあらゆる手を駆使し、アルダラスの体力をできる限り減らせ。文字通り、これが最後の砦となる。障壁を破壊された時は作戦の失敗と心得ろ。3つ目の排熱機関を破壊しました。こっちだ。入れろよ。ええ、
現象、まだまだ不十分です。ないんでしょうか。よし。
やったな。終わったな。長かった。ああ、じいちゃん。うん。おお。よし。帰るぞ。